よし、今日も海外検証やっていくよ。まずはこの方の動画から。この動画によれば、マイクラで空が飛べるらしい。え？レールを敷いて、その上にトロッコを乗せる。次は近くにいた馬を捕まえるぜ。え？クラをつけて、乗れるようにするぞ。釣り竿を持った状態で、トロッコに乗るぜ。これで馬がトロッコに乗る。だけどプレイヤーは馬に乗ってる状態になる。え？クラに向かって釣り竿を使うと、なんと宙に浮いてしまう。これを連続でやれば空を飛べてしまうわけだ。こんな動画が、ネット上に数えきれないほど投稿されている。今回もそんな海外のマイクラ動画を、検証していくぞ。お腹すいた。先に検証だ。はい。検証の前にチャンネル登録、しなかったら、君の家に隕石を落としてやる。えげつない。それは冗談として、いつも通り650人くらい増えてくれてほしいぜ。高評価は3000件目標だ。で、検証の目標は？今回の目標は10個中6個を成功とする。増えたね。罰ゲームは TNT 大ジャンプだ。何それ怖い。目標に行かなかったら買い物が罰ゲーム。目標に行ったら俺が罰ゲームだ。では検証開始だ。おほほい。空を飛べるなんて夢みたいだよ。やっぱり空を飛びたいって思うのか？そりゃあね、人間なら誰しも一度は考えたことがあるでしょ。お前はカエルだけどな。大食いで力持ちで喋るカエルっている？いない。じゃあ僕ってほぼほぼ人間じゃない？お前の中の人間の基準が謎すぎる。っていうか今気づいたんだけどさ。なんだ？僕ら月になったことあるじゃん。あれって宙に浮いているから、実質空を飛んでいるってことにならない？あれをカウントしていいのか？てかそれを言うなら、お前罰ゲームで空を飛べるようになるだろうが。それは嫌なの。だって怖いじゃん。っていうかこの馬全然懐かないんだけど。これはしょうがない。もしくは買い物が嫌いなのかもしれん。悲しい。あれから5時間。そんなに経ってないからね。トロッコに乗せなきゃいけないんだけど、全然乗らないや。マジ？何か他に方法はないか？こうしたらどうかな？おお、乗った乗った。あとは釣り竿でトロッコを釣り上げるだけだな。馬に乗りながらトロッコ釣るって、頭バグりそう。まあバグは座だしな。うまくないからね。っていうか全然飛ばないよ。ただ釣り竿ブンブンしているだけだよ。確かに飛ぶ感じが全然ない。ぬわーん。結論、馬とトロッコで空は飛べない。個人的にはできそうな気がしたんだけどな。いきなり失敗とは幸先が悪いよ。頑張らなきゃ。次はこの方の動画から、どうやらケーキを食べすぎると、とんでもないことになるらしい。え？ケーキを2つ設置するプレイヤー、大盤振る舞いだ。プレイヤーは1つのケーキをペロリ。いいなぁ。すると今度はスティーブがやってきて、ケーキをむしゃむしゃ食べ始める。すべて食べるんだが、なんかケーキがバグる。よえ？バグったケーキがどんどん伸びていく。この海外の動画が本当か検証だ。こんなのできるわけないじゃん。てか満腹ゲージ減らさなきゃ。あ、そうだな。てかお腹空いていたんじゃないのか？実はさっき鶏ごは食べちゃって。ええ？もぐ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 。美味しい。あとちょっと、あむ。じゃあこっちも、もぐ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 。もう少し、パク。これ以上食べられません。もうないからな。結論、動画みたいにはならない。ただケーキを食べただけだったよ。失敗したけどケーキ美味しかったからオーケー。ポジティブ。次はこの方の動画から。この動画によると、あのアイテムがクラフトできるぜ。ほえ？まずくり抜かれたカボチャ。その後金の原石を精錬して金ブロックにするが、ちょっと長くなるからカット。金ブロックが4つできたら、それを T 字に置いて、上にカボチャを置くと、死のトーテムが完成。普通はエボーカーからしか取れないんだけどな。この海外の動画が本当か検証だ。またそうやってできもしない裏技を。やってみないとわからないだろう？やってやんよ。まずくり抜かれたカボチャを置きまして、金ブロックを T 字に置くと、わーできた。やったね。ドボジでだよ。ちゃんと使えるか試してみるね。ほーらね。ムカつく。はい、結論。できちゃった。できちゃったって。てかお前、クラフティング使っただろ。えへい？まあね、本当は節のトーテムなんてできないよ。みんな注意してね。でもこれで成功っと。うっし。次はこの方の動画から。この動画によると、ピストンが消えるらしい。え？まずピストンを並べていくプレイヤー、レッドストーンブロックで作動するぞ。作動したら、離れていくぜ。かなり遠くに離れた場所で望遠鏡を使うと、ピストンが消える。は？どうやら距離によって異なってくるらしい。この海外の動画が本当か検証だ。消えるってあの伸びる部分ね。そうそう。消えるとどうなるの？どうにもならない。ならないんかい。じゃあなんだお前、綺麗さっぱり消えてほしいのか。いやいやそういうわけじゃないけど、ちょっと気になっただけだってば。気になるんじゃない？気になっちゃダメなの。むちゃくちゃすぎるでしょ。ところで距離はどれくらい離したらいい？まあそこは任せるかな。ウィッス。
通に見える。むむ、そうか、描画距離伸ばしてみたらどうだろう。ええやんかええやんか、やってみなはれ。誰？もっと離れてみたら？かなり離れているけど、普通に見えるっす。ええー、マジで？こんなに離れても普通に見えるよ。ダメだこりゃ。結論、ピストンは離れても消えない。できると思ったんだけどな。僕もそう思ってた。失敗して残念。次はこの方の動画から。この動画によると、ハサミってものすごい勢いで壊れるらしい。は、大量にいる羊くん。プレイヤーはハサミを使って貯金。まあ普通に羊毛が取れるな。次は葉っぱブロックだ。破壊したら葉っぱブロックが瞬時に生成されるようになっているぞ。それにハサミを使うと、ものすごい勢いで壊れる。ぎょえー。すると、ハサミはすぐに壊れちまう。この海外の動画が本当か検証だ。ちなみにハサミには左利きと右利きがあるんだよ。あ、知っているぞ。え？左利きの人にとっては右利きのハサミは、かなり使いにくいからな。もちろん逆も同じだ。学校だとよくあるんじゃないかな。なんで博士が全部言っちゃうの？僕が言いたかったのに。知らんわ。今羊にハサミを使っているけど、普通に使えるっす。まあそうだよな。ちなみに昔のマイクラでは、羊を殴ると羊毛を落としていたぞ。は、博士に雑学で勝てない。わっはっは。じゃあ次は葉っぱブロックだね。葉っぱが無限に出る魔法。コマンドな。いきます。おやー。みんな、ハサミの耐久値を見ろ。ものすごい勢いで減っているぜ。なんか羊さんがめっちゃ見てくる。それは気にしなくていいぞ。それにしてもめっちゃ近いな。何か意図があるのか？さあ、あ、壊れた。だいたい18秒くらいで壊れたな。すげえ勢いだったぜ。はい、結論、動画の通りになった。まあそうだな。よかった、成功したよ。この調子で行こう。次はこの方の動画から。この動画によると、新たなディメンションに行けるらしい。え？まず地面を 2×2 に掘る。次にポピーを4つ、タンポポを4つ、ダイヤモンドを1個だ。ふむふむ。花を色別に交互に置いていくぞ。置き終わると、穴にダイヤモンドをぶん投げる。するとポータルが開く。そこに飛び込むと、ぎょえー。なんとダイヤモンドのディメンション、スポーンした場所には、幸運後のエンチャントがついたツルハシがあるぜ。これは見逃せない。この海外の動画が本当か検証だ。なんか最近ディメンション系の裏技が、結構多いね。調べてたらそういう動画がいくつかあったからな。あとそういうディメンションがあったら行きたい。それ願望じゃん。まあね、ダイヤモンドのディメンションなんて、エイプリルフールでもないでしょ。それはわからな。じゃあ、なにこれ。とにかく僕は行くよ。とう。おい、カエモン、これはモッドだな。バレたか。黄昏の森っていう有名なやつだぜこいつ。確かに同じやり方でいけるけれども。じゃあこれで検証は成功だね。いや、動画のようにはならない。最終目的はダイヤモンドディメンションなんだぞ。だから失敗だ。そんな、一応言っておくが、ダイヤモンドディメンションなんて、ないからな。次はこの方の動画から。この動画によると、クソデカツールを作れるらしい。はい、もういきなり木材ブロックと、ダイヤモンドブロックでツールを作っていくぞ。手に取るとめっちゃでかい。ぎょえ、シャベルで道を作ると、こんな感じででかくなる。こっぱ、ツルハシはめちゃくちゃ広範囲に掘れるぞ。もはや石の雨、斧脇を一本丸ごと伐採できる。クワはあんまり変わらないな。この海外の動画が本当か検証だ。いかにも男の子が考えそうなことだね。そうそう。これを持って、超ウルトラスーパースラッシャー、とか言いそう。もしかしてバカにしてるの？はい、作ります。うわー、できちゃったー。マジで？まずツルハシ、シャベル、すごいちゃんとできたー。でも小さいじゃないか。まあね、とりあえず試さなきゃね。まずシャベルから。おや、うおー、めちゃくちゃ掘れた。これ整地するのにすごい使えそうだな。本当にね、ツルハシも大体同じ感じ。何回か掘っただけで洞窟ができちゃいそう。はい、結論。クソデカツールは作れるけど小さい。そういうデータパックだよ。なんで小さかったのかはわからないよ。でも成功したからよかった。今のところいい感じ。次はこの方の動画から。この動画によると、順天術式、青、が使えるようになるらしい。マジ？プレイヤーがコマンドブロックを設置するぜ。入力するコマンドはこれだ。注目注目。了解。リピートコマンドにして、レバーで作動すると、視点にモブが集まってくるぜ。これぞまさに呪術廻戦の、順天術式、青、だな。この海外の動画が本当か検証だ。術式、なんだっけ？順天術式、青、だよ。それってなんだっけ？五条悟先生が使っていた呪術だよ。いろいろなものを引き寄せるんだ。五条先生がそれを使って、伏黒パパと戦っているシーンは、すごかったぞ。
それができたら僕も五条先生になれる？それはない。J、お前はポジション的にパンダだろ。パンダ、五条先生はどちらかというと局長だな。髪の毛が白いし。あー確かに。秘書さんのポジションはより歌姫で、俺はそうだな。頼れる大人の魅力満載の、七海健とこと七海かな。サイコパスではないから絶対に違う。多分これで合っているよ。お、術式が使えるか楽しみだな。レバーを置いて、作動。おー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 。すげえモブたちが引き寄せられてる。楽しい。なんかめっちゃアイテム落とすよ。羊が圧死しているんだよ。かわいそう。とにかく結論、動画の通りになった。今回ジャバ版でやったけど、統合版じゃできないかもしれないから注意だ。やったー成功だ。いい調子だよ。さて次はこの方の動画からだ。この動画によると、ウィッチの花を殴れるらしい。わ？プレイヤーがウィッチに近づいていくぞ。ウィッチの花に狙いを定めて、パンパン殴る。へえ、みるみる花が膨らんでいって、体と同じ大きさになっちまう。そしたらウィッチは空を飛んでしまうぜ。はぁ、これはもうパンパンやな。この海外の動画が本当か検証だ。最後のパンパンやなって何？犬や気にしないでくれ。顔をパンパンに晴らすまで叩くってこと？手でパンパン叩くの？だから気にするなって。ウィッチさん、鼻にイボついてますよ。それをパンパン、パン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 、イボ、イボ、イボ腫れろ。そんなイボに執着するやつ初めて見た。はい結論、ウィッチのイボは腫れない。世界語があること自体初めて知ったんだが、僕も、っていうか失敗じゃん。もうなんだかうまくいかない。次はこの方の動画から、この動画によると、鉱石を少しずつ掘ることができるらしい。え？目の前にダイヤモンドブロックがあるな。今からそれをツルハシで掘るようだ。ふむふむ。プレイヤーは角の部分だけ破壊。ツルハシで少しずつ掘るプレイヤー。すんげー地道な作業だな。どうやら青い場所を何個か掘ると、ダイヤモンドが手に入るらしい。わえ？あまりにも地道なため、プレイヤーは TNT を使用。これも小さいな。あえ？着火、ドカーン、爆発の範囲も小さいな。でも鉱石が豪快に壊れるぜ。TNT でたくさん破壊したら、ダイヤモンドがたくさん手に入るみたいだ。は、はい。この海外の動画が本当か検証だ。すごい地道で大変だけど、鉱石一つからダイヤモンドがいくつも手に入るなら、やった方がいいね。まあ確かにな。本来の宝石採掘とかは、多分こんな感じなんだろうな。え、ツルハシでいいってやらないの？お前マイクラと現実世界の区別ついてる？大丈夫大丈夫。一回やられてもベッドでリスポーンするんでしょ？重症だな。とにかくやっていくよ。それそれそれ。なんで惚れているんだ。これはなかなか面白いね。あ、ほらほら、地面も同じ感じで惚れるよ。どうなっているんだ。壊した小さいブロックはこうやって置けるよ。なんかブロックが極小になった感じだな。ダイヤモンド鉱石はこんな感じ。てかダイヤモンドは手に入ってないようだな。確かに。はい結論、動画の通りになった。これは、ジセル&ビット。っていう、モッドだからね。あーなるほどそういうことか。というわけでこれは成功だな。やったー。何を喜んでいるんだ？え？今ので成功数は5、目標は6だから未達成だぞ。そうだったー。今回の動画が良かったらチャンネル登録をよろしく。ひー、怖いよー。自分で押すのか。死にたくない死にたくない死にたくない。ドワー。安倍氏。